おい池さんめっちゃ撮ってんじゃん。帰る時に今から来る。あ、よろしくお願いします。池山来てます。はい。先ではい。よしやめ。はい。あ、いやいや、あ、みたいな。はい。アイス。風がすごい。そうそう。めっちゃよかった。じゃあよろしくお願いします。うわ、全然冷えない。スパイスめっちゃよ。食べました。すいません。なんでこっちさ。忙しいです。こだわっていこう。喜ぶかも。